まっ。もうちょっと焼くのもありだけど。うん。でもなんか色もすごくいいよね。いけんの分かる。すげえ柔らかい。まあまあこれいいかなじゃあ。でもさ、中入れてもいいんじゃない？これは。そうなの？うん。そのために炭酸水を買ったから。ほいほい。